倉林明子君。日本共産党の倉林でございます。病床の逼迫度について再々議論もありましたけれども、私も連日も寒気がする思いで伺っているところです。そこで分科会が示しております指標の一つでもあります最大確保できる病床使用率、これ 50% 超えるっていうことで、ステージのお話もあった通りかと思うんですが、兵庫、大阪、北海道、そして三重で自治体見てみますとね、広島、埼玉、ここでも 50% 超えてるっていう数字確認できました。で一気にやっぱり広がってきてるし、さらに広がるという事態だと思います。で実際にですね、この病床確保っていうことで言いますと、実際に確保すると数字で上がってる分はあっても動いてますから、普段それを確保しようと思うと時間も人も必要になると。で直ちに受け入れ可能なところから見るとどうなのかっていうと、大阪では8割とかですね、北海道で名古屋でも9割というような状況になってまして、これ限界だと思いますね。で大阪、北海道から自衛隊の要請ということになって、こうやっぱり通常の医療で助けられる命が助けられなくなりつつある事態だと思っております。現場の悲鳴も上げ続けていらっしゃるわけで、もう疲弊っていうことで言いますと、もうピーク超えてるんじゃないかとさえ思っております。このままではですね、感染爆発の前に医療崩壊という状況になりかねないと、率直にね伺いたいと思うんですけど、ことここに至ってですね、医療崩壊どうやって防ぐつもりなのか、率直に聞きたい。田村厚生労働大臣。病床確保計画にのっとってですね、病床を確保していただく、そしてですね、必要な時にそれをですね、しっかり対応可能にするというのは、当然これは本来医療スタッフもそこにちゃんと確保していただくことが前提で作っていただいている話でありまして、それができていないということに対してはですね、改めてフェーズを早めていただいて、今の足元よりもさらに一歩先にですね、人も含めてですよ、体制整備をしてくださいというお願いを再度させていただいております。ただもうすでにもう足らないという状況が起こっているところは、今さら言ったところでですね、なかなか時間がかかるということになってまいりますから、そこで自治体間のですね、いろんな医療人材等との調整でありますとか、それから自治体間というか都道府県だけではなくて、その県と政令市、それから保健所設置市、ここは若干その保健所の関係でですね、管理が違うわけでありますので、そこの連携というものもしっかりと進めてください。合わせてどうしても医療が足らないところには医療スタッフの支援というのもこれは国が介在してやっておりますし、どうしてもとさらにもう一歩進んで、それでもという場合に関してですね、自衛隊に関しての災害派遣という形でですね、今ほど来もお話ありましたけれども、対応させていただくということをいたしております。で言われる通りにまだ感染が広がってますけれども、私もですね、これで止まるというような状況ではないということを想定しなきゃいけない。いや、止めるために全力を尽くしますよ。ただ我々厚生労働省は全力を尽くすから止まる、必ず止まるというような認識ではダメだと思っておりますので、さらにこれでも広がる、冬場に向かって、感染力が高まると言われる方もおられます、そういうことも含めた上でどのような体制ならば、今言われた通り医療スタッフ急に増えませんので、要請するのにはそれなりの年数がかかりますので、すると今おられる中でもちろん潜在的に休まれている方々出てきていただくということも考えなきゃなりません。ただその方々もちゃんとですね、感染を防ぐためのいろんな教育といいますか訓練していただかないと、いきなり数年間休んでおられる方が現場に来られて、例えばコロナの現場に行かれたらこれ大変なことになりますので、そういうことも含めて対応しなきゃなりませんので、さまざまなことを考えながらですね、対応できる方策今検討いたしております。検討してそれが固まり次第パッケージですね、お出しをさせていただいて、各自治体にですね、それをお願いをさせていただくということになろうというふうに思っております。倉林明子君。人には限りがあると、感染拡大についてはさらに広がる可能性も視野に入れてということだけど、先ほど自衛隊の方からも説明あったけれど、もともと自衛隊の病院に張り付いている人たちを剥がすと
こういう作業を伴うようなことをしないと救急にで対応できる看護師なんて即配置できないですよ。私はね、自衛隊も都道府県も要請のすべてに応えられるような実態はないと、この現実を踏まえる必要が、キャパがないんですよ。いろいろ連携しろって言ったって全国的な感染拡大の様相ですから、そういう状況で いかに自治体に計画作れって言ってもその限界を見極めておく必要があると、その医療崩壊のラインっていうのは本当に目前に迫ってるという危機感から申し上げているんです。でね、緊急事態宣言の話もありました。私もこの検討もう求められる事態に入ってるという認識です。休業補償とセットでですね、休業補償とセットで感染拡大防止に取り組む緊急事態も視野に入れて検討入るべきだと。でね、逆行してんのがこれは GoTo キャンペーンだということは重ねて言いたい。これ直ちにやめるように、強く求めておきたいと思います。でコロナ禍でですね、介護そして福祉の現場、ここでクラスターが相次いで発生しております。ただでさえギリギリの体制のところで感染者、濃厚接触者発生しますと、たちまちですね、職員の負担激増と、事業の継続も困難と広がっております。感染者が発生していない現場でもですね、極度の緊張状態が直下に続いております。ご存知の通りだと思います。職員の精神的肉体的な疲労限界だと、あまりにもですね、あまりにもですよ、もともと余裕のない職員体制だったと。そこにコロナ禍で、そこに起こったコロナ禍で、私はこのもともとの体制があまりにも脆弱だったということで浮き彫りになったと思っているんですけれども、大臣認識はいかがでしょうか。羽生労権局長。申し訳ございません、お答えさせていただきます。まず新型コロナウイルス感染症の影響が広がる中、介護の現場に働く皆様には強い使命感を持って感染拡大の取り組みに最大限ご尽力いただいておりますことを改めて感謝申し上げたいと思います。ご指摘ございましたとおり、介護人材確保は大変重要な課題と考えておりまして、処遇改善をはじめとする総合的な人材確保の取り組みが必要であると考えております。また感染症への対応といたしましては、感染症が発生した場合でございましても、職員体制を確保できるよう緊急時に備えた応援体制の構築を進めているところでございまして、引き続き介護サービスが安定的継続的に提供できるよう支援を進めてまいりたいと考えております。倉林明子君、せっかく答弁してもうたけど聞いたこと答えてませんよ。だいたい脆弱な体制やったんちゃうんかと、それ聞いたんですよ、ね、で医療提供体制これ守るためにもね、今介護福祉に手厚い支援がいるんですよ、ね。ところが昨日ですよ、案が出された2021年度の介護報酬改定見てびっくりですよ。ほんまに人員施設基準、この緩和のオンパレードですよね。で特別養護老人ホーム、これまで 1ユニット10人以下の定員、これが15人を超えない範囲だと。認知症グループホーム、ユニット数は1施設あたり原則1または2だったのに3以下ということになればね、これ利用者定員を増やすっていう緩和ですよ。さらにね、重大だと思ったのは ICT 導入、結構ですよ。しかしね、これを要件に夜勤の職員配置基準の引き下げと、これどういうことだと思います。少ない職員で多くの利用者を担当すると、こういうことにつながります。だいたいそういう時に一人の職員に対する業務がさらに過重になるというリスクについてはどのように検証されたんでしょうか。羽生局長。生産年齢人口が減少していく中で介護ニーズも増大しております。先ほど申し上げたとおり、介護人材の確保は大変重要な課題でございまして、現在ご指摘ございました介護給付費分科会において介護職員の負担軽減を図りつつ、効率的に質の高いサービスを提供する観点から議論を行っているものでございます。ご指摘いただきました、論点につきましては、例えば関連の検討会の報告書、そうした中で一定の規模が大きい方が職員の配置全体のシフトに余裕があるといったようなご指摘もございました。そうした関係団体現場からの要請、さらには骨太の方針等を踏まえまして、例えば見守り機器の導入につきましては、介護業務の効率化、職員の負担軽減に一定の効果があるといった調査も行いながらご議論いただいているというところでございます。倉林明子君。現場から出ているのはね、 ICT とか AI とかね、確かに導入すれば負担の軽減にはなると
しかしね、人の代わりにはならないんですよ。火災が出たとか急変が出たとか、 ICT や AI は対応できませんから。あのね、一人当たりの職員の負荷が大きくなると、これ一層人材確保が困難になりますよ。で、人手不足で実際には基準を超えて職員を配置してるんです、実態で。それが賃上げにつながらないという悪循環にもなってるんですね。これ配置基準の引き下げっていうのは人手を減らせないんです。現場は安全にサービス提供しようと思ったら、そういうところにとってはね、さらなる賃下げにもつながる危険があると指摘したい。これ全労連の介護労働実態調査がやられてまして、介護職員が辞めたいと思う理由として、仕事がつらい、忙しすぎる、体力が続かない、賃金が安いと、夜勤を辞めたいと理由ではね、夜間の長時間労働つらい、夜間急変した利用者への対応不安と、こういう声が上位に上がってきてます。現場からね、今切実に求められているのは人手を増やす、そして処遇と労働条件を改善することです。配置基準の引き下げ、これはきっぱりやめてですね、基準報酬の大幅な引き上げが必要だ。大臣いかがです。田村厚生労働大臣。今介護の現場はですね、配置基準よりも高い人たちでですね、賄われております。で、そこに ICT を入れることによって配置基準を弱めても緩めても、実際問題はその方々、余った方々解雇されるわけではなくて、他の業務に回っていただくと。で、結果的に今やっておる業務の中で ICT に変わるいろんな業務があって、実際雇っておられる方のメンバーというか数が変わらなければ、当然のごとくですね、そこでいろんな効率的なことができるわけで、最終的には働く方々のですね、付加価値が上がった上で給料が上がっていくというような考え方になってくるんであろうと思います。で、一方でそのもっと配置をしようというご議論もあるんですが、それはできればそうしたいんですけれども、当然それにはですね、介護給付が伸びなければ運営できないわけでありまして、もちろん国費も増えますよ。だからそれもそうなんですが、これやはり国費だけじゃなくて公費も増えれば、いや、つまり自治体 の負担も増えれば、保険料にも跳ね返る話になって、まさにですね、保険料を払っていただいている方々の負担にもなってくるわけでありますから、私は ICT やいろんなものを入れてですね、なるべく効率的にその介護、もちろんサービスの低下を招いて、これは大変でありますから、それは防ぎながらですね、場合によってはサービスをさらに向上すれば一番いいんですけれども、いろんなものを導入していくということは重要であるというふうに認識いたしております。倉林明子君。介護報酬をプラス改定したらですね、介護報酬をプラス改定して国民負担増を行うべき事情は見出せない、これ財政審に書いてありました。バッサリやなと思って読ませていただきました。障害福祉サービス事業所、ここでもですね、マスク密避けることが困難で、生活が激変し不安ストレスを増している利用者支援、これ高いスキル必要になってます。で、1年近く極度の緊張状態続いて恐怖しかないとか、疲労も限界だって声が上がってるんですね。そこでコロナで本当に利用抑制も起こってましてね、大きな声で上がってきてるのは、基本報酬を上げてほしい、大幅に上げてほしいということと、安定した運営のために日額払い、これ月額払いにしてほしいという切実な要請となっております。待ったなしだと思う。いかがですか。田村厚生労働大臣。これも制度が変わったときにですね、障害者の方々がですね、日々いろんなサービスをそれぞれ、自分で選択できるようにということになってですね、日額払いになったわけであります。で、もちろんそうは言ってもですね、事業者の方々の運営も重要でありますから、そこにおいては例えば、欠席時対応加算でありますとか、入院外泊の加算、これはいろんな議論の中で、こういうものが必要だということで、こういう加算を増やしてまいりました。さらに申し上げれば、今回コロナということでおっしゃられたので、これコロナ特例でですね、臨時の扱いしておりまして、
一時的に人員基準を満たすことができない場合にも報酬は減額しないでありますとか、利用者の帰宅等でできる限りの支援の提供を行った場合、通常と同額の報酬算定を可能とする特例、こういうことで対応させていただくということでありまして、で月額払いということは利用者の方々にとってのいろんな選択をですね、やはり制約することになりますので、我々としては日額払いの中で対応させていただきたいと思っています。倉林明子君。日額払いということが経営に本当に悪化要因になっているということは率直に受け止めるべきだと思っております。でコロナ禍を教訓としましてね、我が国の社会保障をどうやって立て直していくのかというのは私問われていると思うんですね。ところがこのタイミングで出された財政審の建議、これね、後期高齢者の負担増ね、さらに社会保障費削減、必死でね今国民の命を守り生活を支えている医療介護福祉の現場に冷や水を浴びせるような中身やと断固抗議して終わります。